どうも、南光一です。このチャンネルではサッカーの解説をお送りしています。さてですね、今日お送りする試合は、プレビューです。今度30日の日曜日に行われます、ロアッソ熊本対ジェフユナイテッド千葉の一戦です。ロアッソのホームゲームとして行われます。今週はですね、ミッドウィークに試合がなかったのでですね、週の半ばに試合がなかったのでちょっと早いですけども、千葉戦のプレビューをお送りしていきたいと思います。ロアッソ熊本の現状はですね、前節はちょっと勝たなければならない試合をですね、負けてしまいましてですね、ちょっとね、エンジンがかかってないというような状況ですね。その中で3試合ぶりのホームゲームということでですね、ぜひこの試合はですね、ホームのサポーターにですね、勝ち点3をプレゼントする試合にしてほしいと思っています。さてですね、ではまず先発予想メンバーいつものように入れていきたいと思います。これは前節の最後のメンバーが入ってますので随分変わっていきます。ゴールキーパー田代、ディフェンスはおそらくそのまま岡崎、江崎、大西、ダブルボランチは上村豊だと思います。左、東山もそのままでしょう。と右の岩下がですね、やはり先発はこれは大本に戻っていると思います。そしてフォワードも右がピジョン、左には、松岡、ここは戻してくると思います。そしてトップ下は伊藤と、まあ、こういうメンバーが、予想されるんですけども、ずっとですね、欠場を余儀なくされてた黒木選手がもしかするとね、戻るかもしれないというのね、情報も、私の望みですね、望みも持ってます。こういうね、チームが苦しい時にベテランが帰ってきてくれると嬉しいなと、まあ、希望的な観測ですけどね、こういうところもあるかもしれないというような感じで思っているところです。さてですね、対する千葉ですけどもね、千葉の方はですね、これは4バックです。フォーメーションは4枚、そしてダブルボランチ 4-2-3-1 というのを基本フォーメーションにしています。まあ、メディアによっては、ね、4-4-2 と書いているところもありますけど、まあ、ゲームを見る限りは 4-2-3-1 じゃないかなというふうに思います。で、注目選手としてはですね、ワントップに入る、10番の小森選手ね、もうすでに、4ゴール上げてますね。素晴らしい得点感覚のあるフォワードです。裏に抜け出すこともできますし、ポストプレーもできますね。ゴール感覚鋭いです、小森選手。そしてもう一枚はこの下に入る、風間選手ですね、風間浩也選手ですね。お父さんは、以前フロンターレ名古屋で監督していた風間弥弘さんですね、この息子さん。こういった選手ですねが注目の選手として挙げておきたいと思います。で、千葉はですね、私のですね、 J リーグ予想順位の6位までには入れませんでしたけども、昨年はトーナメント、ね、最後のプレーオフまで進出した非常に力のあるチームで、この、ね、上位6チーム入れようかなと迷ったチームですね。非常に力のあるチームですね。で、チームのスタイルとして一つはですね、ポゼッションをします。ポゼッションはするんですけども、ロアソとの違いはこの一人一人の距離感ですね。かなり長いパスをこう使いながらポゼッションしてきて、もしチャンスがあればロングパスで裏一発狙って小森選手が抜け出す、こういう攻撃も得意にしています。ポゼッションはするんですが、ロングパスも使うというチームですね。ちなみに過去5試合のうち相手にポゼッションを上回ったのは1試合だけ、残り4試合は全部ポゼッションにして上回っています。こういうチームと、もう一つの特徴はこの前線からのハイプレスですね。プレスをかけるときには、まあ、この3枚3バックに対してかけてきたり、あるいは風間浩也選手が出てきてここにかけたりしますけども、とにかく前線からハイプレスをかけるという、こういう2つの大きな特徴があります。じゃあ、こういう特徴のチームに対してロアッソが勝つためのポイント、今日3つです。まず1つ目、これは、相手のポゼッション、その中でも特にロングボールをしっかりケアするという意味で、攻から守への切り替え。前節は、ね、守から攻の切り替えをポイントに挙げたんです。今回は攻から守への切り替えですね。攻から守ですので、ネガティブトランジションとかいう言い方をします。例えばですね、ロアッソが前線でボールを回していて、ここでね、まあ、松岡選手を出そうとして奪われたとします。奪われたら、その奪われた瞬間に一番近い選手が必ずこのボールを奪い返し、縦を切りに行く。一番まずいのはここで誰も行かずに、例えば小森選手が裏へ抜け出して、ポーンとロングボールで一発裏を取られる。ロアッソは距離感が近いので、ここで攻撃しているときはみんなラインも上げて、こんな近づいてくるんですね。こういう形で攻めます。
ここで奪われた瞬間にすぐ取り返しに行って最低でもパスロングパスのコースを切らないと裏一発抜け出されるという可能性があります。こういう形を作らない、これが一つ目のポイントですね。で、二つ目のポイント、これはですね、これです。プレスを剥がす。先ほども言いましたように相手チームの特徴は、一番特徴はハイプレスです。ハイプレスに来るということは、これをしっかりですね、ディフェンスラインからうまくかわすことができると、逆に相手もハイプレスかけるときはラインを上げてきますので、ロアストの方がこれを剥がして裏へ抜け出してチャンスということを作りやすくなります。プレスを剥がすよと。そして3つ目、これは前節からの課題です。決定力アップ。前節のゲームですね、ではですね、ロアスは数多くのチャンスを作ったんですね、フリーダ戦で。でもそこをゴールを仕留められなかった。これがね、勝ち点3を取れなかった大きな理由です。この決定力をアップして、ホームのサポーターにゴールをまずプレゼントし、その後勝ち点3をプレゼントする。こういうゲームをやってほしいと思います。30日。みんなでロアスのことを応援しましょう。頑張れ、ロアス。ではまたこのチャンネルで。またね。